こんにちは。今日はですね、佐賀県神埼郡にね、やってきました。そしてここはですね、ハマグリ岳、ハマグリ線のね、終点になります。今日はここからですね、ハマグリ岳の方へね、登っていきたいと思います。そして、ここから先がですね、ちょっと一般車両通行禁止になってますので、手前のね、路肩にちょっと今日はバイクで来て止めてます。はい。でそこからですね、今日はね、登っていきたいと思います。さあ、歩いていこう。まずはですね、この舗装路をね、歩いて、10分ほど行くとですね、ハマグリ岳の、周回路のね、入り口があります。まずはね、この林道の道をね、ゆっくりと歩いていきます。さあ、舗装路からね、砂利道に入ったところでですね、ここに、ハマグリ岳のね、入り口があります。今からね、山道の方にね入っていきたいと思います。早速ね、素晴らしい紅葉の場所に出ましたね。わあ、この橋すごいな。落ち葉とね、この上の紅葉と、ああ、お日様が当たったらすごく綺麗。さあ、ハマグリ岳のね、登山道周回路にね入ってきました。これがですね、ハマグリ水道って言って、約ね400年前に、作られたみたいなね水路ですね。今日はですね、このハマグリ水道の横のね、道を、歩いてね、まずは行きます。さあ、ここがね、ハマグリ水道。ここまではね、登山道はハマグリ水道のね、横を通っていきましたけど、そこの終点から今度は左に入っていきます。さあ、やっとね、登山道らしく、キュートがね、始まってきました。森の中をね、登ってきます。ちょっとね、多分あんまり登山者がね、いないのか、踏み跡が少し弱いですけど、ちっちゃくね、テープはところどころあるので、必ずテープを見ながらね、歩いていきましょう。ちょっとこういうね、どっちに行っていいかわからない不安なとこもあるんですけど、とりあえずヤマップを開いてたら大丈夫ですね。ちょっと進んでけたけどね、多分一本ねずれてるんですよね。多分川の向こうの道が正規ルートだと思うんで、 GPS がちょっとね緩くて、一旦ねちょっとテープもなくなって、こういう倒木もね多いんでね、一回戻ります。ちょっと赤テープもなくなったんで、一旦戻るのがね正解でしょう。ちょっと不安だな、この道は。よし、ここにねテープはあるんですけど、多分この川をねさっき一旦塗装したんですけど、塗装しちゃダメなのかもしれない。ちょっと戻りましょう。起点まで一回戻ろう。戻ってきましたね。これをもしかしてまっすぐ行くのかな。あっちにテープがあるってことは、これを渡るんですかね。ここ僕ね先ほど行き止まりと思ったんですけど、ちょっとよく見たらね登山道が伸びてるんで、ちょっと
お、危ない。これはもしかしたら、でも注意書きには書いてなかったんですけどね、渡るとかはね。でもここに、あ、書いてるわ。セフリって書いてる。これちょっとこっちに、じゃあこっちで合ってるんだ。さっきのが違うんですね。小川をね、一旦と称します。よいしょ。ね、先ほど僕はね、あっちの斜面を歩いてたんですよ。で、正規ルートはね、この、川沿いのね、ルートです。さあ、またね、小川を一つと称しまして、目の前にね、看板が出てきました。綺麗な看板、久々なハマグリ岳1キロ、セフリ山 3.1。 これに行くとセフリのね、重走路に行くんでしょうね。さあ、ではハマグリ岳あと1キロ、こちらの道をね、進んでいきたいと思います。さあ、深い森をね、抜けるとまたね、分岐が出てきました。ここからはですね、九州自然歩道ですね。さあ、ハマグリ岳あと 0.6 キロですね。こちらの方へ歩いていきます。多分これがクジラ岩でしょうね。大きい岩です。さあ、登頂しました。ハマグリ岳 862.8 メートル登頂しました。眺望はね、ちょっと木々に覆われてないけど、奥に見えるのがね、セフリの山頂ですね。さあ、これがハマグリ岩ですね。登ってみましょう。はしごがあって、よし。うわ、お日様が当たってめちゃくちゃ暖かい。ここはここにちょうど割れ目がねできて、うわ綺麗だ。ちょうどね、佐賀平野が綺麗に見えますね。うわ綺麗。さあ、じゃあここでね、休憩して下山していきましょうかね。さあ、ではね、下山路、ハマグリ岩からこれですね、これを下っていきます。さあ、分岐までね、出てきました。これがハマグリ水道ですね。これを左に行くとですね、このハマグリ水道をずーっと登っていって、先ほどのね、周回路に行きますけども、一旦ですね、坂本峠の方の舗装路に出て、そこからですね、スタート地点にね、戻っていきたいと思います。さあ、林道にね、降りてきました。いや、やっと降りてきた。いや、ハマグリ岳ね、思ったよりね、森深くて、すごくね、歩きやすくて、さすがね、九州自然歩道のね、一部がね、登山道になっているだけあってね、すごく整備された山でした。ところどころね、見どころもあってね、すごくいい山ですのでね、ぜひね、足をね、運んでみてください。最後までご視聴ありがとうございました。